にちは、上杉周平です。家が完成しまして、後ろ今背景がいつも撮ったのに違って、ここは木の壁になりました。ここどこだっていう話なんですけど、ちょっとただまだ家の壁の塗装を全く行ってないので、ある程度塗装が終わってから全体を皆さんにお見せしようかなと思って、今日はこの一部だけを公開しているんですが、荷物をまだ入れてないんですけど、荷物を入れる前に壁を塗らなきゃということで、リビングはペンキで塗装するんですけど、寝室と洋服の部屋は珪藻土という素材を使って塗装をしていこうと思いまして、で今ちょうどスタッフさんとお話ししてたら、珪藻土ってあんま知らないって。そんな知らないです皆さん。嘘。そんな僕も上杉さんに来てそんな詳しく知りました。あ、そう。上杉周平のサードプレイス。でも珪藻土のバスマットとかは知ってますよね。はい、バスマット有名ですね。とかね、コースターとか、そのなんだろう、あれもそうですけど、水を吸うからああいう風に使われるんですけど、その素材ってその水分、空気中の水分も一緒に吸ってくれるんで、壁面が珪藻土素材だったりすると湿気を吸ってくれたり、ジメジメしない部屋ができるので、で特に洋服の部屋は窓がないものですから、壁でちょっと調整をしてカビが生えたりとか虫食いが起きないようにとかっていうのも含めて、この珪藻土っていうものを塗っていきたいなと思ってます。で本当リビングとかにもやると匂いをそれも吸ってくれて、すごいなんだろう、食事の匂いとか、僕タバコも吸うしとかってのをきれいにしてくれたりとかっていう、なんでなんだろうな、素材が呼吸をしてるみたいです。だから汚いものを取り入れてきれいにして吐き出してくれるっていう、いろんなメリットがあって、塗るのも結構面白そうですし、なんかね、表面はちょっとザラザラした漆喰みたいな、なんて言うんだろうな、で僕のすごい好きな素材感のもので、今日はそれを塗っていきたいなと思ってます。で2つ種類があって、もうほんとコロコロローラーで塗れるタイプの珪藻土と、左官のコテを使って塗るやり方があるんですけど、コテとかも手でもいいんですけど、いろんな模様をつけて塗るやり方があるんで、2種類部屋に合わせて模様をつけたりしながら、今日は珪藻土を塗っていきたいなと。でもそのためにまずいろいろ塗るより前に準備がすごい大事なので、そっからやっていこうかなと思います。え、実際今座ってるとこ、多分視聴者の方みんなわかんないと思うんですけど、どこなんですか？前の家で言うと、ここは前、今までの動画でソファーに僕が座ってたと思うんですけど、そのソファー位置ぐらいです、ほぼ。だから今座られてる、下に座られてる、うん、ソファーがないので下に座ってますが、そうです、今までと座り位置は一緒です。だから背景が随分変わったと思うんですけど、ちょっと見比べてみてもらえると。この絵はちょっととりあえず置く場所がないんで今置いてるだけですが、ここにテレビが来る予定ですし、テレビ台が来たり、なんか今までごちゃごちゃサングラスとかいろいろ置いてた小物エリアをここにしようかなと思ってるので、ちょっとそこのインテリアもちょっとずつ追ってやっていきつつ、なんかちょっとした小物の紹介もそれ都度いい機会なんでできたらなとは思ってるので、以前床もまだ養生されてたりとか、キッチンもね、キッチン実は今出来上がってるんですけど、あの時なかったですもんね。なかったですね。キッチンやばいっす。キッチンちょっとどっかで小出しにしつつ。キッチンこだわりましたもんね。キッチンこだわりましたよね。キッチンいいですわ。一番ロケ楽しそうですね。ロケ楽しかった。タイル選び。いや、外国っぽいです。なんか。まあ、これはちょっと次回、まあはい、どっかでキッチン介護やれたらなと。まあでもこれからかな、ほんと壁が今全然、リビングもあのパテ処理って言って、まあ、ほんと処理してあるだけの状態なんで、ここから色つけてった時にどうなるか、一旦全部白に塗って
そこからどっかの面に色を入れていきたいなと思ってるので、以前まで使ってたピンクを入れたいので、入れたくて購入はしてあるんですが、どこにそのピンクを入れるかが、まあこれ別の回でやりましょう。ということで今日は軽装度のまず下準備から頑張ります。ちなみに、今映ってるその軽装度は多分2種類 ?3 種類あるんですか？あ、はい、これが下地剤といって、実際軽装度を塗る前に壁に塗っておくと、その壁へのくっつきが良くなったりとか、壁の中にある汚れとかが、それこそ軽装度の吸収で表にどんどん出てきちゃうことがあるんですって。それを抑えてくれるプライマーっていう下地剤があるのと、こっちが軽装度のローラーでやるタイプだから、あんまり模様とかはつけられないんですけど、効果は一緒で、特に洋服の部屋は人目にもつかないので、模様なんか気にせずひたすらコロコロ塗ってしまおうということで、これがローラー用の軽装度で、こっちがもうちょいボテッとした質感のもので、これはもう手でこうバーって塗ったり固定で塗ったりとかして模様をつけられるようなタイプの左官用の軽装度っていうので、今ここに3種類あります。全部そっちにすると結構重たくなるんですか？全部こっちに しても重さとかは変わらないと思うんですけど、こっちの方が時間がかかります。おそらく特に僕はこれ左官塗りをやったことがないから、はい、より時間がかかるだろうなと思って、特にあと天井を塗るときとかなんかはコロコロやった方が楽だなっていうレビューを読んで2つに分けました。コロコロは過去にやられたと、コロコロはもうペンキと一緒の容量だと思ってます。あ、なるほど。だから、はい、いけるかなと思ってるんですけど、でも2度塗りした方がいいとかいろいろ情報があったんで、やってみつつかなと。場所によって変えるってことですね。うん、ひとまず天井を寝室と洋服の部屋はまずこれで塗ってしまって、はい、足りるとは思うんですけど、まあ壁を塗っていく、まあでもまずとりあえずこの下地を塗るために、で今後も軽装塗っていくために養生をする、塗りたくないところにテープを貼ったり床にビニール敷いたりして汚れないような準備をするところからですかね。じゃあやります。今回は割と全面塗るんで、塗りたくないところにテープを貼っていくんですが、枠部分貼っていきます。よいしょ。